やあみんな、はじめまして。新しい体育教師の俺が来たよ。うわ、富岡先生のダッサいジャージ着てるよ。新しい体育教師だなんて知ってるか？ううん、初めて聞いた。それで、どうして私たちをここに集めたんですか？決まっているでしょう。球技大会をするためだよ。球技大会？それってまだ先じゃ。いいのいいの。それじゃ男女に分かれて。炭治郎と一緒のチーム？かなおちゃんかしのぶさんどちらかにしてよ。善逸、文句を言うな。なんで炭治郎が怒るんだよ。でもこれはこれで楽しそうですね。うん。あれ、よく考えると俺って完全に部外者じゃねえ。しのぶさんとかなおちゃんは姉妹だし、炭治郎は。そういう君にいいこと教えて死んでよ。なんでこの人無駄にノリがいいの？このドッジボール、ボールが当たるとその部分の服が、服が破ける。やります。参加させていただきます。善逸、何なんですかそのおかしなルールは。そういうことなら俺は辞退する。服が破けるのに女性にボールを当てるなんてできないから。なんという紳士。炭治郎、無理しなくていいんだよ。何を無理するんだ。やだ、この子純粋にそう思ってるの。まるで俺が横島な考えを持ってるみたいじゃん。違うの？違わないよね。炭治郎くんは本当に真面目なのに、善逸くんと来たら。ちょ、そんな目で見ないでくださいよ。善逸、ここはもういい。お前がいなくなったら別の男が参加して、かなおちゃんの服を破って。あ、もちろん俺も参加するよ。よっしゃ。本当に善逸くんったら。それじゃ始めるよ。ちょっと、私たちの意見は無視ですか？そうです、まだ参加するとは。開始。どりゃ。善逸、不意打ちはずるい。まったく、こういう時だけやる気を出して。これは相手をするしかなさそうよ、カナオ。うん、そうだね。カナオは俺が守る。炭治郎、お前邪魔すんなよな。俺の射線場に入るなよ。炭治郎くんは炭治郎くんで、別の意味でやる気を出しているみたいね。ほらほら、カナオちゃん、逃げてばかりだといつになっても勝負がつかないよ。キャッ、カナオ。何？炭治郎、お前カナオちゃんと連動してんの？なんでお前の服も破けるんだよ。知らん。にしてはお前、カナオちゃんの肩の部分が露出して少しニヤついてない？ニヤついてなんていない。いや、顔に出すぎだって。いや、このまま当て続けたらどうなるんだろうね。なんであの先生楽しんでんの？怪しい。どこかで見たことあるような。ほら、いいから試合の続き。それもそうか。よし、この調子でどんどん服を。はあ、仕方ありませんね。くらえ、俺の魔球、おりゃ。くだらないので避けていましたが、もう我慢の限界です。覚悟しなさい、善逸くん。いって、いやー。ああ、しのぶ姉さん、ドッジボールすごく強いのに。すごい、ボールが見えなかった。この調子なら姉さんが。からボールが、うわっ、これは。いい眺めだ。この調子でどんどん女の子の服を破ってやる。な、審判じゃないのかよ、あの先生。どうしよう、服のほとんどが破けちゃった。はあ。しのぶさん。姉さん、どうしたの？いえ、よくもやってくれたわね、このクソ野郎。俺、一応教師だけど。どこがですか？
あなた、いつもの不審者じゃないですか。え、嘘。騙した上、くだらない競技に参加させられ、カナオは服がボロボロ。絶対に許しません。ちょっと、しのぶちゃん、それ野球ボールだよね。あの、落ち着いて。くらいなさい。うわ、痛い。待って、本当に勘弁して。タイム。ゲームに待ったはありません。はあ、これくらいで勘弁して差し上げます。あとは警察の皆さんとどうぞ。お向こうに行けない。それで俺のジャージを。そうですよ、富岡先生のジャージをあいつが盗んで。ジャージの管理しっかりしてください。そうですよ。すまない。というわけで富岡先生。なんだ校長。すべての元凶は富岡先生のジャージだったので、もちろん責任取ってくれますよね。何の話だ。もうすぐ学園全体の球技大会が行われるでしょう。練習の的になってくださいね。拒否権はないです。それは。富岡先生、しのぶさんの言うことは聞いた方がいいですよ。そうだな。それじゃあよろしくお願いしますね。ああ。